君は本当に素晴らしいやつだ。今まで作られた中でベストの出来だよ、マニー。ロイツ、スティーブンのテストでね。プロとラケットを使ってボールを打ち、戻ってきたらそれを打ち返すんだ。わかったか？よし、プロ、始めるぞ。プロとはすぐに順応します。いつも予想を上回る。そろそろ人と勝負させてみるか。多分大丈夫です。よし、わかった。もう十分だ。プロとやめろ。ちゃんと命令を聞け。命令に背くことは教えてはなかったはずだぞ。わかったか？教授の命令は聞かないと。偉い人だからちゃんと従わないと。心配するな、守ろう。ということだ、サイモン。勝手にバイオリンを覚えました。素敵な演奏でした。よくないぞ、ただの機械だぞ。フレッツォが練習をサボったというだけだぞ。それにただの暴走だ。研究棟は決めたこと以外してはいけない。プロトに音楽をさせないようにしろ。力ずくで抑えるんだ。いい方向に進んでる。
ードに切り替えろ。よし、見事だよプロト。感情が抑えられないのはイライラするな。ロボットを制御できないことが当たり前になったらダメなんだよ。準備はいいか？そろそろ始めるぞ。5分待ってください。もう少しかかります。プロトに人間の仕事を任せられればロボテックのかつてない素晴らしい検証結果が得られるのだ。お言葉ですが、人間の仕事をさせるのはどうかと思います。多分我々はこれらの結果を違うことに利用して、軍隊では従順ではないロボットは必要としない。今後は従順なロボットしか必要ないんだ。こんばんは。ようこそお越しくださいました。アダムス大将にご参加いただいたこと誠に光栄です。皆様がきっと今夜のデモをご覧になれば気に入っていただけると確信しています。それではご紹介しましょう。プロトです。事前プログラムによる制御ではありません。プロトは動きを観察し、自分自身で何をすべきか選択するのです。ご覧ください。どうぞ。最初はその辺の大会レベルのモードです。ご覧の通り、プロトはもっと学習します。これは軍事利用の始まりの第一歩なのです。プロトは我が国のどんな仕事でも対応することができます。このシステムは軍事利用にも転用できます。完璧な兵士にもなれるのです。疑問も持たず、しかも忠実に。疑問も持たず、何も感じない。感情もなく、命令に背くこともない。機械だ。忠実に動きます。科学は我々を裏切りません。皆様にプロトを提供します。未来にふさわしいロボテックを。大将、申し訳ございません。行かないでください。システムをリセットしてもう一度デモをやり直します。だからもう一度チャンスを。プロトのデモは今はできません。何？逃げました。GPS の反応があります。地上に逃げた。
私の元を離れてどうするんだ。プラト頼む、戻ってきてくれ。そこは危ない。もっとちゃんと話し合おう。話し合いだと？ロボットと話し合いなんかできるわけないだろ。すぐ戻るんだ、これは命令だ。あっ